時は生きていた。核の炎が世界を覆った時、ケンシロウたちを守るために死の灰を浴びた。その体は弱っていたが、その剣は衰えていなかった。時は静かにカサンドラの真の目的を語る。カサンドラの支配者は聖騎馬ス覇者剣王。彼はあらゆる憲法家をここに集め、その極意を奪おうとした。 ジャギも、アミバも、ウイグルも、剣王の駒に過ぎなかったと。そして、剣王の影は、ケンシロウたちをも覆い始める。剣王信仰隊が、マミヤの村に向かったと聞いたレイは、村に残したアイリの実を案じ、一人マミヤの村に向かった。ケンシロウのまた、マミヤに時の実を任せ、レイの後を追う。 ついに来るべき時が来た。剣王とは北斗の長兄ラオウ。野望のためならば神とも戦う男。ラオウ、敵は神。そして戦争が起こった。今や世界はラオウが望む時代になった。第7話、 言っておく。北斗神拳は無敵だ。剣王様に忠誠を誓わぬ者は我らが抹殺する。逃げろ。 村人も救っていただけませんか。 Yeah!
足を下ろすスイッチはこちら側にしかない。残念だったな。 今だ！敵をなぎ倒せ！貴様らには地獄すら生ぬるい。
貴様には血も涙もないのか!敵だが、今なら押し返せる。貴様らには地獄すら回れない。貴様には今なら押し返せる。どうやら死ななきゃわからないようだな。悪党の鳴き声は聞こえんな。 手強い敵だ。
今だ！
貴様はここで倒しておかねばならん。まだ虚しい戦いを挑む気か。黙れ。たとえこの身が砕かれようと。なんと究極奥義、断固総裁剣。 神はすでに貴様に死を与えていたのだ。うらっ！したか、ケンシロウ。その甘い性格で。 ケンシロウ、命は投げ捨てるものではない。だがたとえ99%の勝機はなくても。いや、今のお前には残り1%の勝機もない。見抜いておるわ。だが時が現れた以上、 お前たちと同じ地上に降り立たねばなるまい。私の剣、私の戦い方はいずれ必ずお前の役に立つ時が来るだろう。 俺との戦いを望んでいるのだ。トキ、俺を動かしてくれ。トキ、貴様はきっと死の使者は病ではなく、この俺だったのだ。 ケンシロウ、どうやらここまでのようだ。私の死を糧として伝承者の道を歩むがよい。時の命もらった。
時の飛行幕を破ったのか? ラオウ、貴様が握るのは天ではなく視聴性だ。 一番知っているはずだ。ラオウ、今は去れ。相打ちはお前も望まぬであろう。俺は天を掴む男。それまでは決して死なぬ。